はい、こんにちは、地蔵です。今回はですね、ハロウィンスコアチャレンジやっていこう。いや、さっきからさ、このポリンの塔2の S ランクとか、こういうなんか S ランク系の動画しか出してないんですけど、ちょっとこれですね、なんだっけ、名前がさ、クルセイダー、このパラディン、この子の動画を出したいんですけど、ちょっと引くか悩んでるかな、今ちょっと悩んでる最中なんで、ちょっとこれでちょっとお茶を濁すというか、お茶を濁すって日本語間違ってるな、あれですね、まあ、結構紛らわしてるってもう言葉はまとまんねえから、まあいいけど、これですね、ハロウィンのイベント、このハロウィンスペシャルのハロウィンスコアチャレンジ、まあ、これがまあ普通にうまいですね。まあ10月11日、これがまず超上級の開催となると。で、魔法石9個 S ランク達成すれば合計で魔法石9個なんで、1個につき、1ダンジョンにつき魔法石 S ランク取れば3個と、イベントモデル虹と総称の宝玉とゴールドタウンドラ、まあ、一気にもらえちゃうのかなっていう、 S ランク取ればね。なんでちょっと頑張ってやってくるわ。でこれですね、つくよみですね。俺は本当にもう S ランク取るためには、本当に S ランク目指すためには、このつくよみで毎回やってるかな、つくよみで4枚抜きにしてるかな。よし、やっていこう。これが結構ね、安定しますね。なかなかに安定する。よし、やっていこう。こうして、まあこれでいいかな。で89ダメージというか、体力、相手の HP もそんな高くないかな。あ、簡単そう。あ、まあ最初はだからあれですかね、最初はまあ何でったっけ、超上級だから、そんな難しくないのかな、そんな気もする。すごい、そんな気がしてきた。で78 OK 7、コンボであのあれですね、15倍、片方15倍の225倍。おーっと、これ追撃持ってきた。で OK、 これ貯めて回復持ってきます。こいつは強いね、本当に。なんか軽減なかった頃のこいつ、やばめちゃめちゃ強かったよね。なんか強くなかった。 OK で78 OK、 このコンボ加算も地味にありがたいね。でこれ続き持ってるんで倒せると。4回、もう4回か、簡単だなめちゃめちゃ簡単やな。いきまして、さあ行って、まあこれでいいかな。街がちょっとあの存在だけど、ちょっといいわこれで。うん、簡単。後ろの城かっこいいな、なんかすげえドラキュラ住んでそう普通のツッコミしかできない。あ、ロックなかったか、これロックないですね。ロックはないですね。そう、ここに L 字とかつけてもいい感じかなっていう感じはすごいする。このロックそんなでも大した影響はないですね、大したことではないです。で、もうこれでいいか。さあこれで、うんこ色のレイギルちゃんを倒します。 OK で、ボスが、あ、インディグ、簡単じゃんめちゃくそ簡単や、どちゃくそ簡単やな。 OK、 これで魔法石3個と虹メダル、いや本当にうまい、めっちゃマジで煉獄さんぐらいうまいっつって、煉獄さんぐらいうまいって煉獄しちゃうぐらいうまいかもしんない。いいね、おお今時 30% 当てて貼るだけの行動ってあんの。いやもうすごいね、逆になんかすごいな、逆にありがたいけどね、それで倒します。 OK、 よし、これで報酬が手に入るのかな。まあ S ランクは確定でしょ、これ OK 確定ですね。で OK、 おで、このメールで届きますと。 OK、 じゃあメール見ていこう。まあこの確かね、さっきの魔法石以外のアイテム、魔法石以外の素材とかはもうボックスに入ってんのかなですね、多分。
よし、今日はこれで終わろう。じゃあチャンネル登録とか高評価よろしく。じゃあね。